か遠く祈り綴る星があるとしたら、僕らはそこへ向かうだろうか。そして何を祈るのだろう。果たせなかった約束や犠牲になった高潔の光、残るものなど何もないとしても、今は信じた道をただ進め、希望心の波間に変わらないもの浮かべながら、希望の花つないだ絆が今僕らの胸の中にあるから、ほころびを希望の花つないだ絆が今僕らの胸の中にあるから、決して散ることはない生きる力、希望の花つないだ絆、力にして明日を強く咲き誇れ、戻る場所なんてない、たどり着くべき場所へと迷いのない旗を高く掲げて、今を生きて